シンガポールのダフイフーズ、コカオリジナルマッシュルームヌードルス、揚げ麺に粉末スープと火薬、フォークがついています。麺は細い角断面で気泡感があります。湯戻し2分なのでちょっと頼りない歯ごたえです。表面はザラザラしており、あまりコシはなく、柔らかめでしなっとした食感です。香りも今一つでした。スープは白く、干し椎茸とはちょっと違う、やや人工的で乾燥粉末っぽい椎茸の香りが強いです。醤油や魚醤の成分は入っていません。ちょっと平板で単調な味ですが、わずかな辛さがあります。火薬の野菜類が大きくて歯ごたえもしっかりしています。人工的な椎茸の香りに一点集中したような製品で、連食すると飽きてしまいそうです。